これはね失恋じゃないんですよ。ちゃんと結ばれるんですよ。ニモリにしてはね珍しく恋が成就するっていうそういう曲ないとあれでしょ。そういう曲を作りましょう、三森さん。失恋ソングばっかり作ってるとそうなっちゃうかもしれない。恋愛成就ソングをたくさん作るようになると来年のテーマはそうしてみたら、三森さんなんかそうですね、ハッピーをテーマに本当かよってなんか言われそうだよね、リスさんが。いやそうなっていくと思う。なってきますか。じゃあちょっと演奏したいと思います。はい。じゃあ次の曲は沼津のテーマにしたおなり橋です。はい。少年の思い出の7月のおなり橋、加納川に映し出された沼津の空の花模様、夜空を見上げていた少年と少女がいた。梅という名のもとに固い絆を感じた。君と言いたいのに別れる定めだった。大人になったらこの橋で再会を誓った。時が流れた7月のおなり橋、ビルの影を照らした沼津の空の花模様、男と女になったあの時の二人がいた。二人が結ばれた夜、永遠の愛を誓った。僕は君だけをいつまでも待ち続けた。君は僕だけをいつまでも思い続けた。君と約束した7月のおなり橋、加納川に映し出された沼津の空の花模様、今年も夏がやってきた。お届けした曲は三森さん生ライブで「おなり橋」。はい、わかります。成就ソングって今しっかり聴いて歌詞も覗いてみてたんですけど、はい、ハッピーこれ永遠の愛を誓ったって部分ありますよ。ありましたありました、そうだったんですね。はい、なんて言うんだろうなんか意外にこうもっとね、明るい感じの曲かなと思って聞いてたんで、ハッピーだって言ったから一応ハッピーですよそうですよね一応大人の愛をテーマに大人の愛だったんだねなんか三森らしくないと僕は子供だったかもしれない難しかったやなんか大人の愛が子供が大人になって永遠の愛を誓ったっていう。そうですね、思い続けた、そうだったんだ。はい、よかったよかった。ハッピーエンドということでハッピーエンドです。今年も夏がやってきたって別に意味はないですよ。一旦ここで CM に入ります。はい、CM 明けは生 CM です。はい。